皆さん、こんにちは。秋総裁の幸一です。これ一応、新総裁、新党の葬儀の祭壇なんですね。実はこれ、今日はですね、金光教です。金光教の葬儀のですね、一応祭壇なんですけど、新党と同じくこういう三宝を使うんですけども、金光教はですね、全部我々業者の方で用意するんじゃなくて、教会の方でこういうお供え物を持ってこられます。で、中でもですね、この野菜を見ていただいたら、これ独特なんですね、金光教は。こう上へ登っていくような感じで、こうお供えをこう作られております。先ほどですね、教会の方来られて、これを盛り付けをされておりました。結構これ大変なんですね。こう煮崩れがよく起きるんですけど、そこをですね、慎重にやられておりました。こちらが乾物です。乾物もですね、上へどんどん上がっていくような感じですね。で、果物もそうです。これ正面から見た状態ですけど、で、こちらの方にも、あんみつとくず餅、お菓子ですね、備えておられます。こういう一つ一つですね、通常の神社神道でしたら我々が用意して、一応置くんですけども、金光教の場合は全部このお供え物に関しては教会の方が置かれます。今日はですね、金光教の葬儀の準備というかですね、祭壇の模様、そして最後こちらへ礼辞があります。今日は金光教のね、一応葬儀のご紹介をさせていただきました。以上でございます。